はい、今回研ぐ包丁はこの菜切り包丁です。鍛造品で旅も結構出てるんですが、某ショッピングセンターのいろんなものを修理するようなところでやってもらった結果、こんな感じになってですね、より切れなくなったということでお持ちいただいたんですが、見るとですね、刃線の方がこう湾曲したような状態で、刃先を片側だけ丸っぱに研いでる。削ってるだけ。で、常々、申し上げてるんですが、包丁研ぎには、刃先を修正する研ぎとですね、刃付けをする研ぎと、形を直す研ぎとかあるんですが、両方やって初めて包丁研ぎなんですけども、刃先だけちょこっとやって、はい、いくらとやっているような、業者が結構ありまして、それですと全く切れなくなるか、ほとんどあまり切れないっていうような状態になります。今回は両面から修正しながらどこまで、切れるようにできるかやってみたいと思います。久々に毛を焼いた包丁です。平の部分がかなり湾曲というか凹んでまして、で、それ以外にも歪みがかなりひどいんですね。普通に研ぐと、最初の頃のような刃線がどんどん歪んでくるという性質のものでして、全部削り出しましたところ、ここの一部分だけを残して、こう見てわかる通り、ここが平の部分が凹んでるんです。それを全部、特に刃先の部分を含めて落としまして、フラットにした結果、ようやく刃がついたと。おまけにですね、鋼材がかなり柔らかくて、削れやすい、ちょっと若干高度が落ちてるという包丁でした。手作りの手打ちの包丁にはこういう厳しいのが時々現れます。以上です。絵の方も公開しております。